パスするたんびに裏のスペースを見ないことは絶対ない、うん、俺毎回パスするたびに絶対どっかの裏は絶対チェックする。だからハーフやってる選手は、まあ、もちろん戦術とかにもよるしチームの方針にもよるけど、パスをさばくことがやっぱ優先のチームもあるし、ハーフやけどランが得意だからランを優先するチームもあると思うけど、まあ、これからもし幅を広げたいとか広がるとすれば、やっぱ裏のスペースを支配するっていうのもハーフとしては大事な要素になってくるから、裏のスペースをこう見つけるっていう意識はまあ持ってもいいのかなとは思います。なるほど、うん。